ピース海賊無双4。Y epa lagunok ongi etorri Lastotxapelen kanalera, ongi etorri zuzeneko honetara eta zuzeneko berezi honetan One Piece egun honetan zuzeneko hau One Piece egunean kanalera igote izango duzue eta abuztuan ere izango duzue igota apur bat bideoak igotzeko eta saiatu nire talik eta bideo gehien igo, irailetik aurrera denbora gutxiago izango dudalako eta egian nengo ditut zuzenekoak, gero kanalera igotzeko eta hemen gaudenez jarraitu diario egutegi dramatikoan eta joango gara wole kakera, beraz aventura astera goaz eta gainera kontuan izan da kamak funtzionatzen duela nahi duen momentuan gaur erabaki du ez duela funtzionatzen. Denborarik ez dagoen partida gogoko ditu denbora barruan egin behar diren gauzak egin behar badira hor gehiago sufrituko dugu, baina joango gara aurrera.ドフラミンゴを倒したルフィたちはバルトロメオたちの協力を得てドレスローザを脱出しサンジたちと合流するためゾウに向かう。その戦場、ルフィは共に戦った海賊たちから傘下に入れてほしいと懇願される。だが差し出された親子杯を断った。親分や大海賊じゃなくてもいいだろ。お前らが困ったら俺たちを呼べ。必ず助けに行くから。一緒にミンゴと戦ったことは忘れねえよ。自由を重んじるルフィの真意を理解したバルトロメオたちは一方的に古文杯を飲み干し、ここに海賊連合麦わら大船団が結成される。君は今まで通りでいい、麦わら。僕たちは勝手に君に忠誠を誓ったんだ。何かあれば勝手に命を懸けて参上する。そんな奴らがいても損はないだろう。こたびのご恩に報い、命全霊をかけてこの古文杯勝手に頂戴いたしますため。一方サンジたちは一足先にゾウに到着し、すぐに異変に気づく。ゾウはカイドウの部下カンガイのジャックの軍勢により壊滅寸前の状態だった。サンジたちはゾウの住民であるミンク族たちを必死に救い、深く感謝される。数日後、ルフィたちも到着し再会を果たすが、そこにサンジの姿はなかった。サンジはビッグマム海賊団の傘下に入った最悪の世代の一人ベッジに連れられ、政略結婚のためビッグマムの縄張りに向かったという。サンジがビッグマムの娘と結婚？なんだその勝手な話。サンジは俺たちの仲間だ。憤慨するルフィたち。そこに遅れてきた金右衛門が合流する。金右衛門は
今まで話さずにいたワノ国にまつわる多くの事実を伝えた。桃之助は本当はワノ国の大大名光月おでんの息子であり、金右衛門は桃之助の父ではなく家臣であること、光月おでんはカイドウの手によって処刑されてしまったこと、その死の間際ワノ国を開国せよと言い残したこと。拙者カイドウを倒したい。ルフィ、拙者と一緒に戦ってほしいでござる。よくわかった。テイクモン、同盟だ。ここで一味は3次奪還に向かうルフィたちのチームと先行してワノ国を目指すゾロたちのチームの二手に分かれる。ルフィ、ナミ、チョッパー、ブルックはサンジを連れ戻すためゾウから出港し、ビッグマムの治めるトットランドを目指す。しかしそこには意外な人物が乗船していた。Izango dugu Nami hobetuko dugu Nami hasi aurretik. Ba bueno, Luffy bakarrik hobetuta ez izateko. Pastelak, ez eskit bat ere gustatzen.すっげー、この町全部お菓子でできてるぞ。ああ、ほんとだ、おいしそうってキャロット、なんでお前がここにいるんだ。ついてきちゃった。ガルチュー、一度冒険に出てみたかったの。海ってワンダーランド。お願い、何でもするから連れてって。戦闘力はある方だからきっと役に立てるよ。ここまで来ちゃったんなら仕方ないわ。一緒にサンジ君を連れ戻しに行きましょう。サンジ、いまいましい名だ。何よあんたたちってそのグルマ湯、もしかしてサンジ君の。ご明察。私はレイジュ、サンジの姉よ。こっちは弟のヨンジ。わお、かわいこさん。兄弟そっくりだ。なあ、サンジの姉ちゃん、サンジがどこにいるか知らねえか。それを知ってどうする。まさか奪い返すつもりか。そうはいかねえ。あいつは今や役に立つ存在なんだ。役に立つって、あんたたち家族なんでしょ。まあそう熱くなるな。今騒ぎを起こして結婚が破談になってはことだ。お互いに慎重に行こあなたたちのためにもビッグマムが治める土地で軽率な行動は慎んだ方がいいわ。Dios que va. 弟が今までお世話になったわね、一味の皆さん。では幸運を。なんだあいつら、勝手なこと言いやがって。それよりさっさとサンジを探さねえと。おーいサンジー、もしかしてあなたたちサンジさんの。お前誰だ。私はプリン、サンジさんの婚約者よ。お前が。サンジさんに会いたいなら
ホールケーキアイランドの誘惑の森に向かって。いいの？そんなこと教えて。ビッグマムから罰を受けない？実の娘よ、心配しないで。それに言われたのよ、サンジさんに。君と結婚したいけどそれはできないんだ。俺は仲間たちのもとへ帰りたいって。だから私、あなたたちから彼は奪えない。なんていい子なんでしょう。ルフィさん、私独自にビッグマムの動向を探ってみます。皆さんはサンジさんと合流してください。ありがとうプリン、ブルック。待ってろよサンジ。行くぞ誘惑の森。Vale. Resistencia de Iago. Defensa que lleva Verdugo. Resistencia de Gai. Honekin aurrera. Vale. Honekin aurrera. よし先に進むぞ。レインオープン。
もうみんな勝手に突っ走ってどこ行ったのよ。あそこにいるのサンジ君。ジャンボサンジ君。Bueno, tenía que ir también tú.確かさっきはここに嘘手が動いてる。今サンジ君があれだろ。ヤミラの実の力、ママの命令だ。合わせない。Obviamente cosa terminada. Naruhodo. なるほど。開いたり閉じたりするのね。ここは誘惑の森。存分に楽しんでいくんだね。なんだ。レインテンポ。
motivo para guardar. ごめんよ。もう絶対お菓子につられたりしね終わりよ。レインテンポヒートエッグ。浮き組。だいぶ通れるようになったわね。この調子で A い ver, くわよ。 Atleti. レインテンポ。どうだ。ライウンサイド。レインテンポヒートエッグ。終わりよ。レインテンポ。レインテンポヒートエッグ。どうだ。レインテンポ。終わりよ。レインテンポヒートエッグ。もうお菓子につられたりしないから。おかしい。あいつらどこ行ったんだ。もう少し遊んでやろうか。俺と同じ動き。誰だお前。気にすんじゃねレインテンポ。ダブルコース。レインテンポヒートエッグ。さすがにうちに立てつくだけはあるね。レインテンポ。やりづれえな。負けねえけど。私が倒す。レインテンポヒートエッグ。レインテンポ。まだまだ増やせるよ。これでどうだい。レインテンポヒートエッグ。いくら倒してもキリがねこの中に本物も混じってるのかしら。探すしかないわね。レインテンポヒートエッグ。バレちまったかい。ただ逃がさないよ。Vale. 生意気な。無事に森を抜けられると思うんじゃないよ。よし、ここを抜ければ出口だ。やった。森を抜けたぞ。ちょっと待って。チョッパーとキャロットがいない。キャロット？どこ？その辺に鏡の破片が落ちてるはずだ。探してくれ。
った、見ろ、あいつら鏡の中にいるぞ。チョッパー、キャロット、大丈夫？森にいたブリュレってやつに鏡の中に入れられちゃったんだ。でも大丈夫だ。どっちにしろ外から助けてもらえる場所じゃない。先に進んでノワー。心配しないで、私たちは平気だ。不安しかないわ。そこから出てこれないの？なんとかするよ。サンジを連れ戻したらまたこの鏡に話しかけ。バレた。あいつらのことは心配だけど仕方ねえ。俺たちでサンジを探しに行こう。Vale. やるじゃない。Garras de Ortodogo. Sanjirekin jonkatu gara. Ez daukerarik ez daukagolako. Sanji ere bete behar dugu. まだごねているのか、我が息子よ。気安く呼ぶな。俺に親がいるとしてもお前じゃねえよ。いや、私の血がお前にも流れている。お前はジェルマ王国の第三王子だ。我がビンスモーク家がビッグマムと手を組めば絶大な力が手に入る。それにはシャーロット家と血縁を結ぶのが条件だが、大切な息子たちをあのイカれたババアのところにはやれん。そこで思い出したんだ。もう一人出来損ないがいたと。サンジ、お前は生贄。息子だなんてみじんも思っちゃいない。お前が海賊をやってると聞いたとき、出来損ないのお前も少しはマシに成長したかと思ったが、相変わらずでがっかりだな。ビンスモーク家の恥さらしが。それに所属することが俺にとっての恥なんだよ。お前たちの全てが俺の思想に反する。やれやれ、それはこの男の影響か、サンジ。イーストブルーのバラティエ、こいつの店にいたそうだな。え？まあ、お前が言うことを聞かなかった最悪の場合だ。そいつの首が飛んでもいいのかなどと脅しを使うのは、抵抗せず仲間を諦め結婚を受け入れろ。それで全てが丸く収まる。しかしまだのたれ死んでなかったとはな。落ちこぼれのくせして悪運だけは強えようだ。うるせえ。おかえりサンジ。我らがビンスモーク家。楽しみだな、またお前と暮らせるなんて。そうだ、また昔みたいに遊んでやるよ、出来損ない。ああ、望むところだ。
来いよクズども、相手してやる。Vamos para Sanji.俺たちのヒエラルキー、今一度確認しておかないとな。サンヒエラルキーとか言ってる時点で話にならねえんだよ。なんだこのロープは。調子に乗るなよ。おい、お前ら見てねえで俺を守りやれ。調子に乗るなよ。なかなか楽しくなってきたよ。久しぶりね、サンジ。どれほど強くなったか見せとちなさい。Déjame de dar ahí algo.サンジが5人図に乗るなよ。出来損ない。その出来損ないにやられる気分はどうだ。クソ悪い。驚いた。これがあのサンジだと信じられない。お前の言い分は多数弱者のたわごとだ。昔からお前の言うことは理解できなかった。王には王たる勝利がある。不勝利は貴様だ。まったくだ。間違いにも拍車がかかってやる。一時まずは4時にやらせてみたら。見てるのも面白そうかも。そうだ。まずは余興だ。
ここに許さねえぞサンジの野郎。落ちこぼれのくせに。てめえはその落ちこぼれいいかってことだ。思い知ったか4時。次はてめえだ。出てこいよ1時。単価だけは一人前だな。失敗作。いいだろう。格の違いを教えてやる。皮膚も盾にならず王家のプライドもなく精神の静寂。そんなお前が俺に勝てる違いを見せてやる。追い上がるなよサンジ。お前が何をしようと無駄だ。失敗作。くそ、どんだけ頑丈なんだ。この程度か。サンジ、お前には人質がいることを忘れるな。これ以上反撃すればイーストブルーで血が流れるぞ。ったく、サンジの分際で調子に乗るなよ。やはりお前は出来損ないのままだなサンジ。興ざめだ。Sanji zuhirulak baina asko esero pertsona beagoa da. 手ひどくやられたわねサンジ。レイジュ、なぜ戻ってきたの？二度と思い出したくもない場所へ。せっかく13年前イーストブルーで逃がしてあげたのに。自分から戻ってきたのだから覚悟を決めて無駄な抵抗はしないことね。さあ、ホールケーキシャトーで結納が執り行われるわ。早く手当てして支度なさい。ほほー。Conforme. Bagus Fudekin. やるか。なんであいつらここに？迎えに来たぞサンジ。帰ろうサンジ。うわっ、ちょっと何してんのサンジ君。帰れ下級海賊ども。俺の名はピンスモーク・サンジ。ジェルマ王国のプリンスだ。お前は俺が追い払う。
帰れ。他に意味なんてねえよ。隠してたことは悪かったよ。言えばお前らが惨めだね。俺とお前らとの身分の差は一目瞭然。ここにいりゃ金も兵士も召使いも使い放題。またあのくだらねえお前の仲間たちの船へ戻るのか。ここで四皇ビッグマムの美しい娘を妻にもらい暮らすのか。どっちが幸せかなんて比べるまでもねえよな。ふざけんな。納得できるか。お前が海賊王になれるかどうかも疑わしいってのは君だ。乗るなら勝ち馬を選ぶ。やめた。構えろよ。お前とは戦わねえ。じゃあ消えろよ。それも断る。お前はいつもわがままばっかりだよ。Me ayuda capitán. ちょっとサンジ、さよなら。ごめんね、余計なことして。行くぞ。待てサンジ。言いたくもねえ言葉並べやがって。嘘つくんじゃねえよ。俺のこと蹴るだけ蹴っても痛えのはお前だろ。旅はまだ途中だぞ。俺はここで待ってるからな。お前が戻ってこねえなら俺はここで餓死してやる。お前は俺の船のコックだから。俺はお前の作った飯しか食わねえ。腹が減っても槍が降ってもここを動かずお前を待ってる。必ず戻ってこいサンジ。お前がいねえと俺は海賊王になれねのが人情。冗談やめてよサンジ君。ものすごい大群。ルフィ、一旦ここを離れなきゃ。間にサンジが戻ってくるかもしれない。この縄張りは俺たちのもんだ。Pelle. もう少し利口な男だと思った。サンジが来る。俺は待つぞ。兵力の違いを見せてやる。作戦を邪魔するなら消すしかねどけよ。金なら飛ばすぞ。えな。なかなかやりやがる。そら
何やってるの。私はここよ。さっさと助けて。Bueno, bueno, a mí. 付き合ってられねえな。どうせもうお前は終わりだよ。くそ。待たせたな諸君。ペロリ。なめるなよ。逃げずに向かってくるとはな。いいだろう。少し遊んで。お前じゃ俺に勝てねえよ。まだだ。ああ、なんてこった。部下をほとんどやられちまった。だがそろそろ限界のようだな。城でママがお待ちかねだ。ペロリ。俺はここで。Vamos con dos. いやっほー。Vamos con dos. Ah, guarda con tu 歌いましょうか。ルフィ、起きて。ルフィ。ここは。うわ、なんだ。あの後あんた気を失って、私たちはビッグマムの城に連れてこられちゃったのよ。ようやく目が覚めたか。暴れまくった挙句気を失うとは腹でも減ってたのか。ママ登場だ。麦わらのルフィ、とうとうここまで来たかい。ビッグマムか。こっから出せ。全部ぶっ壊してでも出ていくぞ。まんま
おお、まだその息はあったのかい。戦いが望みなら出てこいよ、ビッグマム。今ここで勝負してやる。つい最近新世界入りしたばかりのルーキーが俺に謁見しようなぞ。おこがましい。サンジのことをきれいに諦めれば殺さずに返してやる。結婚式が全て無事終わるまでそこでおとなしくしてな。四皇だからってふんぞり返ってんじゃねえ。サンジは必ず取り返す。最後に勝つのは俺たちだ。ガチャ。ママに喧嘩を売るとはバカなやつらだ、ペロリン。 Luffy. Se da entrega gainera. 麦わら。まあいい。明日を思えば何でも許せる。最高のウェディングケーキが食えるから。おや、俺の忠実な海の戦士ジンベエ。どうした今日は改まって。今日はあんたに大切な話を聞いてもらおうと思いここへ。うちやめたりしねえよな。海賊なんだ。好きに生きるのが一番さ。だが親子の杯を返されるのは親の恥だよ。俺はお前という一大戦力を失うのさ。お前も何かを失えよ。それが落とし前ってもんだ。ママ、大変だ。捕まえていたあの骨の生物がいなくなった。まさか麦わらを逃がす気じゃねえだろうな。囚人図書室を見張るんだ。ルフィがこの城に。この結婚に抵抗すれば俺も仲間も全滅だ。さらにはイーストブルーにいる大恩人の命も取られちまう。だから抵抗をやめると決めた。俺の冒険はこれで終わりだ。サンジさん、私との結婚は地獄にはさせませんよ。Jiji jaja es, Jiji jaja es. 君は救いだ。もし俺でよければ明日結婚しよう。おいプリン、逃がしてくれ。捕まっちまったよ。やられたのね。 Charra. ひどいことされたんでしょ。本当にごめんなさい。そんなプリン。私サンジさんにプロポーズされたの。え？でも安心して、私結婚しないわ。まんまと私に惚れたあのバカは私が式 Ahí va の Tenshinhan en la 打ち Bisango 壊 da. すからよ。 Iruegi Tenshinhan. あんたたちもどの道生かしちゃおうかね。哀れなネズミたち。おい待てプリン、何言ってんだ。さよなら。そんな。
俺たちもサンジも騙されてたんだ。教えてやんねえと。ちくしょう、出せブラック。Honekin aurrera. Ai. Yo ho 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 ho. 私が必ずお助けします。ルフィたちを救出すればならん。ここで敵に囲まれようと。どの子が戦っているようですか。よし、味方。Hangar. Yo ho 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 ho. ブルック、お前さん無事だったんじゃな。ジンベエさん、あなたなぜそこに。それはさておき、まずは敵を片付けましょう。この城の地下には囚人図書室がある。おそらくルフィたちもそこにいるはずじゃ。どこかの部屋に地下に続く階段があるらしい。片っ端から扉を開けて階段を探すと。実は私、ビッグマムに捕まりました。そろそろ行く。命からがら逃げてきたところです。そりゃあ災難じゃったな。ルフィたちも早く助け出さねば。48
扉から何が飛び出してくるんでしょう。ドキドキしますね。あ、私心臓ないんでした。この部屋本当に必要ですか？狭いよ。なんか道は開け。さて進むかのみんな気集め。これは地下へ続く階段のようです。あの先が囚人図書室に違いない。急ごう。Vale. ブルック、それにジンベエ、お前なんでここに？なんだお前たち、ここで何をしている？待っておれ二人とも、今助ける。子にして戦います。そろそろ行くか。来てくれてありがとう。でもこの檻どうすれば。変に閉じ込められて燃やしてみましょうか。サンジにプリンのこと教えてやんねえと。ちょっとルフィ、もうチョッパーとキャロットが捕まってるの。ブルルってビッグマムの娘の仕業よ。ヒートエッグ。おそらくチョッパーだ。ブリュレの作るミロワールドにとらわれた。ブリュレを倒せば解放されるはずじゃ。何なんですか？やけに鏡が多いですね。仲間と戦うなんて最悪。さっさとブリュレを捕まえないと。
この調子で一人も逃がすんじゃないよ。私たちの姿で襲ってくる敵のどれかがブリュレだから、見つけたら全部倒して。こんな立派なお城なんだもの。お宝部屋もきっとあるわよ。ブリュレは鏡を使う能力者。偽の一味も鏡を通って移動しているはずじゃ。鏡をうまく壊せば逆に利用できるかもしれん。偽物と分かっていても味方とやり合うのはいい気がせんもん。近くの鏡を壊せば敵は逃げられなくなる。うまくやれば敵を誘導することもできそうね。間違いない。お宝の匂いがする。よくもやってくれたね。逃がさないよ。オーバードクーズフラトップソウルソリッド捕まえたわよ。観念しなさい。Ah, vale. Eso es random, ahí son de Agustia. 出られた。ずっと鏡の中だったらどうしようかと思ったよ。Oh. Retroposición. 素晴らしい。Qué bueno. ルフィとナミがジンベエたちによって解放された頃、
レイジュとプリンの会話を漏れ聞いたサンジは耳を疑う。夢見てんじゃないわよ。あのチンピラと私が Fue Tenshinhan. するわけないでしビッグマム海賊団はジェルマの科学力を手にするべく結婚式を利用してビンスモーク家を皆殺しにする計画を企てていたのである。プリンはその計画に協力しており、遭遇したルフィたちを初めから騙していた。そして自分の身辺を調査していたレイジュを拘束した。私はメモメモのみの能力者。人は誰も頭の中に記憶のフィルムを持ってる。私はそれを自由に書き換えられるのよ。プリンはその能力でレイジュの記憶を改ざんして去ると、こっそりと現れたサンジは今ここで起きた事実をレイジュに説明する。いい機会だわ。ジェルマはこのまま滅ぶべきだと思う。あなたは麦わらたちと逃げなさい、サンジ。サンジと入れ違いに今度はルフィがレイジュの前に現れる。プリンの裏切りをサンジに伝えようと焦るルフィに、レイジュは彼が全て知っていることを告げた。騙されてねえんならいいや。俺行くよ。約束の場所はここじゃねえから。約束の場所に向かいサンジを待つルフィ。しかし到着して間もなく戦いの疲労と空腹のあまり意識を失う。ちゃんと待ってねえと。あの場所で。やがて料理の匂いに目を覚ますと、そこには弁当を持ったサンジの姿があった。Conforme. A ver. Luego a Luffy de aquí. うまかった。干からびるとこだった。食ったら帰れ。何言ってんだ。一緒に帰ろう。一つ、はるばる迎えに来た己の船の船長を俺は侮辱し、無抵抗のお前を力の限り傷つけた。だから俺は今さらお前の船には戻れない。二つ、第四あるクソジジイおよび俺が育った故郷海上レストランバラティエを人質に取られてる。だから俺は結婚式から逃げるわけにはいかない。三つ、血のつながった悪の家族がビッグマムにはめられた。数時間後全員が殺される。何の恩もない恨みしかねえクズどもだが、俺はあいつらを見捨てて逃げることができない。以上3つの理由で俺はお前らと一緒には帰れない。理解したら消えてくれ。あれ。あら。本心を言えよ。ルフィ、俺はサニー号に帰りたい。だがどうしても逃げ出す勇気がねえ。
式が始まったら俺一人じゃ止められねえのに。家族だとも思わねえあのクズどもを俺は助けたいと考えている。だってそれがお前だろ。俺たちがいる。式をぶっ壊そう。punto rota. サンジの本心を聞き出し一味と連絡を取ったルフィはジンベエの取りなしでビッグマム傘下のベッジと会見する。ベッジはビッグマムの部下でありながらお茶会を利用してある謀略を進めていたのであった。さて決めようか。まず手を組むかどうかから。ベッジはその警戒心と防衛力の高さを買われ、今回の茶会で護衛の全権を任されておる。その立場を利用し、ベッジはビッグマムの首を取る気なんじゃ。うちとしちゃおめえらはただの邪魔者。ここで全員消すってのが一番世話ねえが。俺が死んだらビッグマム暗殺のチャンスはゼロだ。ああ、残念ながらその通り。どうじゃルフィ、直感ではこいつらと組めそうか。どう思う？殺し合いなら後でもできるが、今手を結べばお前たち全員に利がある。作戦は誓いのキスでプリンはサンジを撃つ。その銃声が作戦開始の合図だ。麦わら、おめえはママの席の正面に置かれたマザー・カルメルの写真を叩き割れ。理由はわからんが、それでビッグマムは発作を起こして規制を上げながら覇王色の覇気を発動するらしい。ちょっと待ってよ。それじゃルフィがおとりになるみたいじゃない。いいよ、写真を割るのは俺がやる。今面白い登場の仕方考えたんだよな。しし。なんでしょう、楽しそうですね。会場がたじろいでる間に俺たちはママを暗殺する。おめえらはその援護だ。他にやりたいことがあるなら止めやしねえ。用が済んだらさっさと逃げろ。互いの船に行き着いたらこの共闘もそこまでだ。武運を祈る。よし。No lo hago hacer. Sa, ベールを上げて誓いのキス。お前が終わる瞬間だ。No, Sanji hackeado acá. どうしたプリン、なぜお前が倒れるんだ。ミスターナミライを肩くり。よく見ろサンジ、この忌まわしき第三の目を。
なんて美しい瞳だ。A la mierda. Disculpa. ごめん、近くで見たらつい見とれて。こいついつ目の化け物だ。気持ち悪い怪物だ。我が子ながら気味が悪いね、プリン。この目を美しいなんて言ったやつはただの一人も。どうしたプリン、早く撃て。プリンちゃん、ふざけんな殺すんだ。私はお前を避けたか。一体どういうことだい、カタクリ。プリンに何が。奴らの狙いはママか。そうはさせない。なんで道を塞がれた。回り道せねばならんな。ビッグマムをぶっ飛ばす。これは完全に謀反と取っていいんだな。ぜひそう受け取って。麦わらの一味にわしは入りたい。これにてビッグマム海賊団をやめさせてもらう。どうもお世話になりやした。死んで我らの血肉となれ。エルマダブルシックス。これは何の間違いだ。ビッグマム。このままじゃあいつらも。サイ、あいつ何やってんだよ。したらたしやがって。諦めろ。これ以上先へは行かせない。私たちには大事な目的が。今は戦っている場合じゃありません。無駄だ。僕の未来は待っていた。それでも俺に挑むのか。
カクリは厄介な能力の持ち主。追いつかれんよう急いで進むぞ。覚悟。どこへ行くつもりだベロリン。ガンデーウォール。初めからお前に勝ち目はない。そこを通してもらおう。落ちほどん。私が止めてみせよVale. みんなで行けば敵が集まってしまいます。こちらは任せていいでしょうか。あいつらの狙いはママでない。そのカルメルの写真か。もう絶対助からない。体も飴でガチガチだ。あ、サンジの家族が大変だ。助けねえと。甘くなかったか。Pirate Warriors 4. 飴の壁が溶けた。これで進めるぞ。麦わらジンベエ死ね。あ誰だあいつ。マザーカルメルの写真を割りやがった。しまった。ビッグマムが割れた写真を確認した。あとは叫んで規制を上げりゃ。それが誰だか分かっているのか。なぜ規制を発しないんでしょうか。もしかしてウェディングケーキ、麦わらの一味、マザーの写真。ルフィさん、ビッグマムは今何に怒ればいいのか混乱しているんです。割れた写真をもう一度見せましょう。マザー。アバ。よし、アバよ。ビッグマム。麦わらの一味を許さねえ。作戦は失敗だ。No, yo les hice aquí. Están locos. 退散だ。ここは敵が多すぎる。おのおの会場から離れろ。やはり裏切ったな、レッジ。
ると思うな。私はなぜ目がないのに見える。勝てない勝負に何の意味がここまで来ればひとまず安全か。ビッグファーザーグレーセ全員俺の中へ入る。どうにかここまで逃げてこい。増援を呼び込んでいるのはペロスペロか。奴を倒さねえ限り邪魔は増える一方だな。ママに歯向かったものを逃がすわけにはいかない。麦わらたちを捕らえろ。ここは一旦引くしかねえか。一旦下がるしかねえか。一度引く。あとは任せるぞ。やったか。これで敵が増えることもねえ。一度引いた方が良さそう。あそこから逃げるつもりか。塞いでやる。片栗が動いたぞ。さては撤退地点を持ちに帰る気か。さっさと引くぞ。無駄だ。Hacen.最悪だ。動きを読まれるというのはこういうことです。無駄だ。本気でやる。無双ドーナツ。覚悟。見えて。
で終わりだ。さて、もう一戦だ。Vale. 俺は一度抜ける。戻るまであとは任せ。Vale. Yoし、これで全員入ったな。Vale, el burro al ortudo. Ah. Johnny. Luffy de quinto, pero jodela. Katakuri 散々利用されやがってグリル。私は被害者だよ。兄ちゃん早くぶっ飛ばしてよ。あいつら全員。出てこいベッジ麦わらベッジ。くそ、あのババア。ビッグファーザーもそん長くは持たねえな。早いとこ逃げねえとまずいが。俺やっぱ外出てぶっ飛ばしてくる。ダメよルフィ。私たちはサンジ君を連れ戻すために来たんでしょ。サンジ君の家族を救いたいって望みも叶った。応戦する暇があったら脱出する策を考えるの。Correcta narración. 一つ答えろサンジ。なぜ助けた。まんまと敵の罠にかかった憎き仇の我らを。父親が悲しむ。あの人に顔向けできねえような生き方は俺はしねえ。だから認めろ。お前は俺の父親じゃねえ。二度と俺たちの前に現れるな。よくわかった。約束しよう。もうお前にもイーストブルーにも近づかん。ギャングベッジ、門を開けろ。お前たちが逃げるまで我々ジェルマが護衛を受けよう。よし、時間稼ぎなら俺も。いいんだルフィ。出来損ないに借りなど作らない。あいつらなりのけじめだ。
わかった。行くぞ。作戦開始だ。出てきたね。はい。こいつは俺たちが食い止めてやる。その間に急いでこの場から離れろ。よし、さっさと抜けるぞ。あいつら勝手に飛び出しやがって。仕方ねえ。このまま行くぞ。クソ。クソ。よし、そろそろくらいだな。ビッグファーザー解除。この辺でいいだろう。出ろ。おめえらとはここまでだ。俺は勝手に逃げさせてもらうぜ。追ってか。ここからは二手に分かれよう。俺はビッグマムを引きつけながら行く。それじゃあ私は追っ手を抑えて別の道から船に向かうね。では私とチョッパさんはカイロからサニー号に向かいますので。気をつけろよみんな。何をしている。我々が足止めしているうちにさっさと行け。うるせえ。殴らねえと気が済まねえんだ。やってくれるじゃねち、逃げなきゃやべえってのにてめえら邪魔すんな。そう邪魔すんじゃねえ。なかなかやるようだ。ここからは俺たちに任せてもらおう。少し舐めていたよ。礼は言っておくぜ。Vale, Orba, no.
さてあいつキャンディーマンにしてなめちらうぞ。Vale. No, no, fan dices que putara.誘惑の森、そいつらを止めな。Ya, bueno. 閉じ込められた。誰か助けて。やった裏に今ここで話す。苦しみな。奴らは言ったようだな。任務完了だ。我々も撤退するぞ。Vale, menos de uno. ちょっとどきなさい。こっちは急いでんの。ウェディングケ食いわずな。なんで急に壊されたケーキが目に入ったのか。様子を見に来ただけだ。いいだろう。やる気なら相手になって。じゃまずい。これ一か八か。ママ、実はケーキには予備があったんだ。だがそれを麦わらの一味が盗んでいった。あいつ本気でやろう。無双ドーナツ。倒そう。どうせみんな死ぬ。ママからは逃げられない。この辺りの敵は私が抑えるよ。そっちはよろしくね。ママは麦わらたちの方に向か No, った el ortigo es dar. 今のうちに。熱くなりすぎたか。今は一旦引こう。追いついてきやがったか。まずいな。くそ、ビッグマム。やるしかねえみてえだな。Echate, te quitea, no sé qué mentira. し
こんなところにまで敵の手が。厄介だ。燃やし尽くしてやる。行けプロメテウス。Vale. 燃やされちまうとこだった。どうだい俺のソングは。ひねりつぶしてやる。さっさとかかってこい。Senetan. Jo.出てきたね。はい。こいつは俺たちが食い止めてやる。その間に急いでこの場から離れろ。Rot. さっさと抜けるぞ。あいつら勝手に飛び出しやがって。仕方ねえ、このまま行くぞ。よし、そろそろ頃合いだな。ビッグファーザー解除。この辺でいいだろう。出ろ。おめえらとはここまでだ。俺は勝手に逃げさせてもらうぜ。追ってか。ここからは二手に分かれよう。俺はビッグマムを引きつけながら行く。それじゃあ私は追っ手を抑えて別の道から船に向かうね。私とチョッパーさんはカイドからサニー号に向かいますので。気をつけろよみんな。A ver. おい、何をしている。我々が後ろへしているうちにさっさと行け。うるせえ。一発殴らねえと気が済まねえんだ。俺の火花を食らいたいんだ。少し舐めていたよ。
ち逃げなきゃやべえってのにてめえら邪魔すんな。やってくれるじゃね邪魔すんじゃねえ。なかなかやるようだ。ここからは俺たちに任せてもらおう。さてあいつキャンディーマンにしてなめちゃう。俺は言っておくぜ。誘惑の森、そいつらを止めな。嘘、閉じ込められた。誰か助けて。やった恨み、今ここで晴らす。苦しいな。Ahora Guerrero.怒らせた時点で助かりゃしない。倒そうだ。どうせみんな死ぬ。生からは逃げられない。この辺りの敵は私が抑えるよ。そっちはよろしくね。
様子を見に来ただけだったんだ。いいだろう。やる気なら相手になって。Ya bueno.奴らは言ったようだな。任務完了だ。我々も撤退するぞ。Aupa, requisar, ni es que raida gati. 壊されたケーキが目に入ったのか。カタクリ。一か八か。ママ、実はケーキには予備があったんだ。だがそれを麦わらの一味が盗んでいった。本気でやろう。武装ドーナツ。Veneta enseguida la enchuten. Vale. Va, Cristo emputadori. Pues vais a intentar charto algo. A ver.
A ver. Ah, vale, os aude. Vale, konude, se zentzuten. Kontzientziari gabe. Harrapatuko mengoagatik. Eta zentzuten. あれはプリンちゃん、無事だったのか。黙って聞きな、サンジ。リサ、ママを止めるにはケーキを作るしかない。後で迎えに来るわ。勘違いしないでよ。あんたたちのためじゃないんだからね。わかった、ありがてえ。私は完璧にこの島が甘くないことを教えてやる。これでたとえ出口にたどり着いても抜けられはしない。味を教えてやる。俺の懸賞金額を知ってるか。7億だ。貴様ごときが倒せるわけねえだろ。falta si te dan a casa ere funtzionatzen dute.こんな奴らにこの俺が。Vale. ゼウス、こっち見て。絶品はジャック、中にはジューシーなライオンがたっぷり。いやー、うまい。よし、ゼウスフリーズ。あ、ヘッド。すげえ威力だな。これでしばらくはビッグマムも。みんなサニー号よ。雷にやられたのはお前たちではなかったか。お前ら、ここは俺に任せて船を出せ。でもルフィ、俺がいる以上出航などさせねえ。船は出す。この船の船長は俺だ。ゴムゴムのエレファントガーン。バカ野郎、なぜそこに。みんな必ず戻る。あとは頼んだ。
Ah, hori berdin zain. Ez dago bat ere txarto. Belle. Bai, urak dira. Ja, bueno. Horren aurretik. Gordeko dugu. Katakuriren kontra Luffyrekin ez dago beste aukerarik.ルフィがカタクリをミドワールドに引き込んだ直後、ナミたちはクードバーストでビッグマムを振り切ることに成功する。サンジはサニー号に合流してきたプリンの話を聞き、ビッグマムを止めるケーキを作るため別行動を開始した。なんちゅう船じゃ。空を飛んで敵の包囲を脱するとは。じゃがまだ緊張の糸を緩めてはならんぞ。ビッグマムの食い煩いは食いたいものを口にするまで決して終わりゃせん。サンジがウェディングケーキを作って戻るまで逃げ切らねえとダメなんだな。ジンベエ、聞こえるか？誰か答えろ。ルフィ、無事なの？まだ船に鏡があるだろ。男部屋とか風呂場とか全部割れ、粉々に。何言ってんの？そしたらあんたどこから帰ってくんのよ。早くしねえと敵がそっちになだれ込むぞ。俺一人じゃ止めきれねえ。さっきの強いやつが目の前にいる。こいつ一人に集中させてくれ。みんな鏡を割って。船の中にある鏡全部。だけどそれじゃルフィが。ルフィの邪魔をしたい？船長命令よ。急いで。Luffy, Katakuri en kontra. Galtzen dugu ere zenbatu gorazten dugu, normala. 鏡を割られたか。確かにこれで船に照らしている。だがお前は俺には勝てん。無駄な悪あがきはやめるんだ。うちに負けるか。バウンドマン。アルバリン、聞こえる？そっちはどうなってんだ？私たちはサンジ君にケーキを作ってもらってビッグマムを止めに行く。あんたはそいつをぶっ飛ばしてから私たちと合流よ。いいわね。分かった。アルバリンぶっ飛ばすからちょっと待ってろ。家で仕留める。流れ持ち。なんだ？地面が餅になった。地上にとどまる限り息つく暇も与える。アルバリン、アルバリン。どうやらその状態長くは持たんようだな。
そうか、ギアフォースの時間切れか。逃げるぞ、なるべく遠くへ。なんとか10分逃げ切らねえと。覇気なしじゃ絶対かなわねえ。え？ここなら覇気が回復するまで休めそうだ。ありがとう、エダ。ブリュレだよ。大体何のつもりだい。ここはもう鏡の外だ。逃げたきゃ逃げればいい。覇気は消耗するもんだ。長期戦になればあいつの見聞色も必ず弱くなる。バカに言うと戦闘のことには頭が回るの。でもそれじゃダメだ。見聞色、武装色、覇王色、なんとか2年で基礎までは叩き込んでやるつもりだ。だが鍛えるとなれば私は甘くないぞ。おう、望むところだ。よろしくおっさん。よろしくお願いします、レイリーさん。いや、レイリー先生。師匠。いつかレイリーが言ってたんだ。強敵と戦うほど強くなるって。俺にも見えるかな、少し未来。調子に乗るな、チビスケ。あいつを超えたい。俺全力のあいつに勝ちて10億の男に。質問に答える。なぜ戻ってきた？逃げたと言われる恥より死を選びに来たか？それとも実力の差に気づき傘下に入れてほしいと懇願に来たか？お前に勝ちに来た。ガトリング。俺に勝ちに来た。そんな選択肢は用意していない。本気が俺の見聞色に近づいている。お前にも攻撃は当たるんだ。すげえのは持ちの能力じゃなくて見聞色なんだろう。俺は効率よく避けているだけだ。覇気で未来を見れば可能だ。だがそれを見極めたところでお前が勝てる道理はない。覇気は理想の極限状態にこそさらに開花する。強敵と向き合うほどにお前はますます強くなる。こいつやはり低確率で俺と同じ未来を見てやがる。早々に消さねえと万が一もある。落ちやってやったぜ。何がおかしいんだお前ら。男の勝負に薄っぺらい援護などするな。
悪かった。針一本に気づけなかった俺も間抜けだ。海賊の勝負に卑怯なんて言葉はねえ。避けきれなかった俺が悪い。ならば麦わら、これでああ、そうだ。終わりか。ああ、受けて立とう。これでもしお前が。もう答えた。よっ、フォース。スネークマン。スネイク、さっきと少し違うよ。口は呪いがかけられているのか。バケモンみてえだ。さっきまではすまなかった麦わら。無駄だ。お前を隠したとは思わね本当か。嬉しい。ありがとう。でも勝つ。ゲットカルバリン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 。覚悟楽にしてやる。それを嘘をどうゲットカルバリン。覚悟楽にしてやる。無駄だ。ゲットカルバリン。嘘をどう見えて落ち着けよ。おい、バイソン。ゴムの最後だ麦わら。キングコブラジャン切り餅。いつかお前はビッグマムを倒しに来るのか。もちろんだ。俺は海賊王になる男だ。ずいぶん未来を見てやがる。Hello, Astolfo.
Can you hear me? I'm from Basque Country. Thank you. But I'm finishing the streaming now. 片栗に勝利し、ミロワールドから脱出した満身創痍のルフィを待ち構えていたサンジが担ぎ、二人は仲間たちのもとへ急ぐ。しかし、¿De dónde eres? 行く手 No を vas, ビ Sara. ッグマム海賊団の大軍に阻まれ、万事休すかと思われたその時。奇遇だな、サンジ。 Where are you from? 俺たちもこいつらに一泡吹かせたいと思ってた。一時たち、ジェルマ66の援護で窮地を切り抜け、逃走を再開するルフィとサンジ。見えたぞルフィ、サニー号だ。ルフィたちは無事サニー号にたどり着き、仲間たちと再会を喜び合う。一方プリンは一人町の路地裏で座り込んでいた。なんて美しい瞳だ。よし、調理開始だ。完成だ。ビッグマムを止める最強のウェディングケーキ。 Congratulations for winning the Euro Cup. プリンちゃん、ルフィが鏡から出てきたら君とはここでお別れだ。俺のフィアンセ役はプリンちゃんでよかった。おいサンジさん、最後に一つだけお願いがあるの。あれ、プリンちゃん、最後のお願いって。 Yes, I'm fan of One Piece, and today One Piece have a birthday. サンジ奪還を果たしたサニー号はトットランドを脱出24すべ years く速度を ago 上げる。started One Piece. I think it was the anime, not manga. My name, Lasto Chapel, is Mugiwara in Basque. Gordeko dugu. Nowadays, I think One Piece is the best anime and manga. But when I was younger, my favorite anime and manga was Dragon Ball with Kid Goku. Thank you for watching me a short time. This is the end of the streaming. Era surrengoan gehiago. Agur.